島集団総会裁判の会の代表の井上俊雄さん、よろしくお願いします。郡山市から来ました井上俊雄です。よろしくお願いします。郡山市現地に住んでいましたら、市民は語らず下をうつむいて歩いている、子供はマスクもせずに遊び回っている、そういうところに住んでいます。はっきり言って状況は絶望的です。だが絶望は希望の反対ではありません。絶望すればこそ希望を人は探します。そして私たちが忘れてならないのは、冷戦が終わった時、あるいは南アメリカのアパルトヘイト体制が崩れた時、あるいはベルリンの壁が崩れ落ちた時、私たちは目撃しました。その直前までこういう変化が起こるとは思いませんでした。私たちは絶望的な状況にあっても、この嘘と隠蔽で重ねた盤石のような体制は砂上の楼閣に過ぎない。真実を語る人々がこの世の中にいる限り、この嘘と隠蔽の体制は必ず崩れる。その日を夢見ながら、子供たちを守れ、嘘をつくな、隠し事をするな、子供たちを避難させろと常に叫んでいきたいと思います。ありがとうございました。